こんにちは。朝6時半です。曇っています。今朝の気温はマイナス2度くらいですね。パンパスグラス少しだけ揺れています。今朝は霜が降りたようです。これはポテンティラです。今朝も玄関を開けたらばチッチが来ていましたね。早速餌台のミルワームを食べています。私が近くにいるので少し遠慮がちですね。こんな風に霜が降りました。チッチ、物干しに止まっています。なかなか今度は動かないですね。地面に降りました。プラスチックでは倒れてしまうのでガラスの容器に変えました。昨日から変えたんですが、もう早速馴染んでますね。一度飛んでいってまた来ました。3度目はどうでしょう。反対から飛んできましたね。なんか首をかしげて覗いているみたいです。向こうを向きましたね。多分空っぽなんだと思います。電線にオナガが飛んできました。割と珍しいですね、私の近くに来るのは。昨日の午後です。先ほども言いましたがプラスチックの容器、倒れてしまうのでガラスの方に変えたんですが、早速食べましたね。明るいのでよくチッチの動きが見えるかと思います。チッチは上手に逆立ちのような格好をしながら食べています。これなら倒れる心配はないかと思いますね。これもちょっと深めの容器になっています。そうじゃないと次々に食べてしまって、チッチがここに留まっている時間が短くなってしまうからなんですね。ガラス越しに iPad を固定して撮影しています。本当は直接映した方が綺麗に撮れるかなと思いますが、仕方ないですね。チッチずいぶん長いことここに止まっていますね。あ、飛びましたと思ったらすぐに U ターンしてきました。いつもは隠れていて見えない部分もしっかり見えますね。お尻のあたりはオレンジ色が薄くなって白っぽい色になっています。こんなところまで見られるとチッチは思ってなかったと思いますね。あ、飛んでいきました。今朝の丸尾です。母ちゃんがお出かけということでそわそわしているので丸尾にも感づかれたかもしれません。 JR 福島駅を目指します。JR 足利駅に着きました。そして足利学校へ行きました。入学おめでとうございますとこれを渡されましたね。ここが入り口です。なんと綺麗に勾配が咲いていました。歴史を感じさせられる建物ですね。実際にはまだ新しいそうです。孔子先生の像、そして小野の高村さん、このかやぶき屋根のところじっくり見学しました。築山のある庭も素敵でしたね。夕方足利フラワーパークに行きました。まずは腹ごしらえということでビーフシチューのセットを頼みました。美味しかったです。ハッピーニューイヤーということでお正月バージョンになってますね。ここは大藤神社です。足利フラワーパークのイルミネーション、もう何度も見に行ってるんですね。多分5、6回は行ったと思います。このイルミネーションなんですが毎年毎年新しいものが増設されています。そしてグレードアップしてるっていうんでしょうかね。本当に綺麗になってますね。もちろん今までと同じイルミネーションもあるんですけども、びっくりするようなことが次々に起きましたね。このピラミッドも私は気に入っています。前に行った時にはこのお城のところ人気で、人だかりになっていてよく見えなかったんですが、今日は平日ということで、とてもいいポジションから見ることができました。
この後ろに映し出されているのがまたとても綺麗なんですが、下のお花畑みたいなところも本当に、次々と色が変わって、とても綺麗で楽しかったです。実際には音楽に合わせてこの光のファンタジーが見られるんですが、今日は音楽なしということでご勘弁いただきたいと思います。本当に夢心地というかね、何回でも見ていたいというそんな感じになりました。本当に素敵でした。それからまた新しくできたところだと思うんですが、日本の四季を再現したものになっています。このうさぎさんも可愛かったですね。これはお正月の場面だと思います。これは初日の出でしょうか。とっても芸術的で、心を奪われるような感じでしたね。この背景も美しいんですが、この手前のところどういう仕組みでこういうふうに映し出されるのかとても不思議でしたね。これは大人から子供までみんな楽しめる、そんな場所だと思います。お雛様も綺麗ですね。いつものように大人の休日クラブパスを使って、日帰り旅行を楽しんでおります。今日は早々に切り上げて帰ってまいりました。足利は近くて遠いですね。今日はプツンと終わってしまいますが、ご容赦ください。今日はこの辺でバイバイにゃん。